はい、こんにちは、コウスケです。今日はですね、ハーレー乗りの僕が、どんな靴を履いているかっていうのをご紹介しようかなと思います。主にブーツなんですけれども、まあ、ここに今並べてますね。はい、一つずつご紹介しようかなと思います。まずね、一番古いやつですね、これ、はい、まあレッドウィングのアイリッシュセッターですね。8586いくつだったかな、これが約22年ぐらい前かなに購入したやつです。もうだいぶボロボロですね。もうね、こんな感じで、ここもね、もうバイクのシフトの傷跡がこう出ちゃってて、もうだいぶね、これは味が出てる一足です。もうね、バイク乗ってるとやっぱりあの雨、急な雨だったりとかあるじゃないですか。そういうのでもうびしょびしょになって、何回もびしょ濡れになって乾かして、びしょになって乾かしてって、これはですね、もうちょっと思い入れのある一足なので、まあ、直しながら、手入れしながら、ちょっとひびも入ってきちゃったんですけど、ちょっと長く使っていこうかなと思ってます。これ一生履いていこうかなと思ってます。よっぽど壊れない限りね。はい、そして次がですね、何しよっかな。じゃあこちらいきますか。はい、これベックマンですね。これもレッドウィング、ベックマンになります。はい、まあまあ有名ですよね、これもね、ベックマンです。これはね、何年ぐらいかな、これ7年8年、これ10年ぐらいか。これも今10年ぐらい入ってます。10年ちょいで、一回ね、ここのベックマン特有のこのね、ソールが加水分解しちゃったので、これ張り替えてます。これだいぶ履きやすいですね。あの革もだいぶ今も柔らかくなってますし、いい感じの重さが、実質ね、いい重さの、いい感じの重さがね、ずっしりきて、これも愛用してる一足です。はい、次がじゃあこれいきましょうか。はい、これもレッドウィングです。レッドウィングのペコスブーツになります。これね、実はね、エンジニアをね、一足持ってたんですけど、ちょっとあまりにもね、ボロボロになりすぎちゃって、それ履かないことにしたんですよ。で、その代わりになんか一足ないかなと思って見つけて買った一足です。これはね、中古で買いました。すごい程度が良くて、安かったんで、おーっと、サイズもねぴったりあったんで買っちゃいました。これね、バイクに乗って、バイク用、ほぼほぼバイク用ですね。で、使ってます。冬とかね、ここ長いと裾がね、ズボンの裾が上に上がっちゃった時とかでも隠れてくれるので、とても重宝してます。はい、次、次はですね、はい、これいきましょう。はい、マーチンですね。マーチンの8ホールです。まあこれも定番ですね。8ホールの、ガーバンディの色ですね。チェリーな、レッドチェリー、なんとかチェリーとかいう色です ね。これは本当ね、履きやすいです。これも履きやすい、すごい軽いし、クッションがいいんで、歩いてて疲れないんですよね、これ。ただね、革の質はね、やっぱそこそこだと思うので、これは一生ものにはさすがにならないかなっていう雰囲気です。だいぶかなりよく履いてる一足ですね、これも。はい、次、次がですね、実はこの前購入しまして、これもベックマンです。これベックマンの、フラットボックスっていうタイプなんですね。はい、ここの先進がないやつです。なのでここは柔らかいです。で、ここのミッドソールがないって言ったかな、うん。で、あとソールのも形もちょっと違います。ベックマンと比べるとこですね。片方ビブラムソール、はい、こちらは普通のフォークソールですね。で、ミッドソールがなんかないとか言ってましたね、うん。
ね、ちょっと分かんないかもしれないですけど、の差と、あとここフックですね、上の3つがフックになってます、ここはい。であと革がちょっと違うみたいで、最初ねこれめちゃくちゃ硬いんですよ。でこの前買ったばっかで、いやもうね硬くて今靴ずれですね、すごい。今鳴らしているところです。これもね、なんか気になってはいたんですよ。で気になってたんですけど、まあ買うまではいかなかったんですが、たまたまレッドウィング行った時に、1年半ぐらい履いたっていうのが置いてあったんですよ、サンプルでね。めちゃくちゃかっこよくて、あの先進がないからここがね潰れるんですよ。潰れてここがちょっと反る感じ、よりねなんかあのドレスシューズライクな、普通のね革靴ライクなブーツになる。これもねまだねこれも新しいんで、そうでもないんですけど、まだワークブーツ色が強いんですけど、これから履いてって、エイジングが進んでったらだいぶかっこよくなる一足なんじゃないかなと思って、ちょっと先日買って、これから育てていこうかなと思ってる一足です。ただ本当最初はもう痛い、本当に痛い。これはちょっとね我慢しながら今履いてます。ブーツで言うとねそんな感じですかね。 1,2,3,4,5 足、5足をよく履き回して、履いてます。あとブーツ以外ですと、まあ、こういう、はい、これもそうです、これですね、これがですね、オールデンの、コード版ですね、コード版のローファーになります。これもねいつかはオールデン履きたいなっていうのがね、持ちたいなっていうのがずっと思ってて、で先日ね、あの先日じゃないかで、ちょっといい感じのが見つかったんで買っちゃいました。やっぱね履きやすいですね。これあの人それぞれだと思うんですけど、僕にはすごい履きやすいです。すごい馴染むし、足に馴染むし、うん、これは本当買って正解だった靴ですね。ただコード版、ただねこれもコード版なんで雨の日履けないんですよ。雨の日履いちゃうともうシミが、雨染みがねついちゃうらしいので、翌日にも晴れますよっていう日にしか履けないんですけれども、ちょっと大事に履いていこうかなと思っている靴です。はい、ね、あとまだ一足があってですね、ちょっと乗らなかったんであれなんですけど、これですね、はい、サドルブーツです。サドルシューズ、サドルシューズです。はい、これねグラッドハンドさんと、リーガルと、あとねワーナーブラザーズのトリプルコラボレートの一足です。去年だったかな、ワーナーさんが100周年記念だったらしいんですよ。でそれを記念して、作られたやつですね、カラーリングのやつです。まあリーガルの靴なんでね、とても履きやすい靴ですね。まあ、限定品なんで、何足限定だったかちょっとわからないんですけれども、これもねお店に行った時にね、なんか実はっつって、裏から出してくれたんですよ。出してくれた、うん、あるんですよっつって、今一足っつって、キャンセルになったやつがあってっつって、でね出してもらってね、あ入ったらかっこいいなと思って買っちゃったんですよ。これも衝動買いでしたね。ベックマンのフラットボックスもそうだったんですけど、もう衝動買い、靴はねもうなんか出会いなのかなって思ってます。ほぼほぼいつも衝動買いで買うことが多いですね。まあこういうの欲しいなっていうのはあるんですけれども、見に行った時になんか、あこれかっこいいで、サイズが合うってなって買うことがすごい多いです。今ねこの7足か、とりあえずブーツ、革靴、これがね僕がよく履いてる靴になります。これをだいたい履き回してますね。スニーカーとかも履くんですけれども、バンズだったりとか、最近バイクでは乗らないので、バイクではほとんどもうブーツがほとんどですね。でこの革靴とかは、まあ、ベスパでギアチェンジいらない時とかに乗ったりとか、あと車とかですね、
の時に履いてる靴になります。まあ、そんな感じで今回は、僕が使って履いてる、ブーツ靴の紹介でした。ではまた次回の動画で会いましょう。それではまた。